はい、こんにちは。こんにちは。オマーンから、戻ってきました。おごめんなさい。はい。だいぶですね、気温のだいぶ気温の差がに結構体調崩してますけど。向こうが暑いの？向こうが今38、9、40ぐらい。こっちがね梅雨なので、ちょっと肌寒かったりとかしますが、はい、まあでもこの時期ならではの作業ということで、はい。何日間か日本を離れてしまっていたので、こういう形でボサボサになった木を発見しました。はい、これね、イワシデの寄せ植えなんですけど、ちょっとほんの三島さんの動画なんかに載ったかもしれないんですけど、気に入って仕入れたやつなんですが、一度ハスカシと目切りをしたやつなんですが、ちょっともう何日か日本を離れてる間にボサボサになってしまったので、こういう状態でどうすればいいのっていうような動画を作れればなというふうに思って、今日はこの木をやっていきたいと思います。はい。風邪気味で元気なさそうな感じ。大丈夫です。大丈夫です。はい。イワシデの剪定をやっていきたいなというふうに思っております。はい。よろしくお願いします。お願いします。まずイワシデはどんな木ですか？はい、イワシデはですね、盆栽としては非常に人気のある品種です。なんでかっていうと、まず葉っぱがちょっと細かく出やすいっていうのが1個あります。正直この枝先を見るとですね、葉っぱが大きいところってあるかなというふうに思うんですが、比較的その自然界の中にある木の中では小さい方かなと思ってます。でまたですね、剪定とかハスカシとかそういうのをやっていくとですね、だんだん小葉になっていきますので、非常に盆栽としては人気のある品種です。葉のサイズがね違いますね。そうですね。似てるのだと、これ、ソロっていう仲間になりますので、赤目ソロとかカナシデとか、そういうのが、ありますが、それらに比べると非常に、葉っぱが細かいのが、特徴です。細かいといっても極小ではないんですけども、自然の雰囲気も出しやすいですし、扱いやすいというような木になっておりますので、昔から日本国内では人気で、この木もですね、僕の兄弟子の黒須さん、小説家の黒須さんが寄せて作った木です。はい、もう40年以上経ったって言ってたかな。この兄弟の木も国風に出たりとかしてたので、この木を剪定して作っていって、もっと細かい枝に作り直して、僕も将来そういうところに展示できるような木にしていければなというふうに思って買った木です。この木自体はですね、だいたいおよそ1ヶ月ぐらい前かなにはハスカシ行っております。そこからまた2番目が吹いてきている状況ですね。だいぶ透かしたんですけど、今この状況ですので、非常に元気旺盛といいますか、それにも理由があります。それをまたちょっと後でご紹介しようかなというふうに思ってます。じゃあまずこの状態で何をやればいいかと言いますと、まず伸びてるのを切りましょうっていうところですね。いくつか伸びてるところがあります。ここでですね、新しい芽が伸びてますと。ここに白っぽい幹がありますね。これが今まであった枝なんです。この数日の間にこの芽というのが伸びてきて、でこの枝をそのまま放置しておくと、この元の方の枝まで太っていってしまうんですね。臓器の考え方でいうと、いかに細かい枝を、僕らはほぐれっていうんですけども、細かく作っていけるかっていうのが勝負になってくるので、実際枝を太くしたりとか枝を伸ばしてしまっていくっていうのは非常にマイナスなんですね。なのでこういうのを剪定していかないといけない。考え方がいろんな考え方があるんです。人によって全然違う考え方があるんですけども、まずは、2目で切りましょうっていうのが大体一般的な考え方です。ここの目を1目とする場合と、ここの目を1目とする場合、2種類あります。人によって考え方違うんですけど、あんまり伸ばしたくない人は1、2度考えます。この元の方から生えてるこの懐の葉っぱも1として、これを2と考える人もいます。もう一つのパターンは、これは農感としてこの葉っぱが1、この葉っぱが2という形で、ここで2目に切るっていうパターンの2パターンあるんですね。で今回はですね、この木っていうのは
枝がそこまで細かくないんですよまだ。うんうん、なのでこの木を、枝を今度増やしていきたいっていうような僕は考えがあるので、一旦ねこう軸となる枝は作っていきたいんですね。うんうん、ただここで切ってしまうと次枝がここで終わってしまうので、要は作りたい枝がちょっと骨が短くなりすぎてしまう。なので今回はこれを取り除いなくしたここを2目と今回は作っていきます。枝元の葉っぱを取るのはやった方がいいですか？今はねここね分かりやすく取っただけです。はい、この2目で今は作っていきますので、例えばここで言うとここかな、こういって枝元のちっちゃい1目は無視して2目残して切っていくってことですね。そうですね。っていうのを全体でやっていきます。これが単純に、目摘みと言われる作業です。目摘み剪定ってやつですね。でこれを全体にやると枝の長さっていうのは縮まってくるんですけども、それだけだと中の方にですね日が当たらないんです。それを解消するために何をやるかというと、このハスカシっていうのをやらないといけないんですね。ハスカシも人によって全然言うことが違います。特にカエデとかケヤキとかですね、非常に強い木に関してはもう全葉刈りって言って、全部葉っぱを取ってしまって完全にもう光を中に入れて、作っていく人もいます。人によっては手で取ったりとかハサミ取ったりとかいろんなパターンあるんですけども、イワシレの場合はカエデケヤキに比べるとほんの少しやっぱり樹勢は弱いんですね。弱いというよりかは彼らが強すぎるだけっていうのはあると思うんですけども、葉っぱを全部取ってしまうんではなくて一部取るというのを僕はやってます。なんか葉刈りはあんまり良くないって聞きました、イワシでは。そうですね。私がやるのを今回はご説明しようと思うんですけど、大体の人がやるのは葉っぱをですね、ちょっとここ一回切りますけど、切りますと、下目で切りますと、この葉っぱをちっちゃくしましょうみたいな。イワシラはもうこれで十分です。葉っぱを半分に切ってですね。半分に切って光と風が入るように。そうです。で水の蒸散を下げるというのが大体みんなイワシでやることかなと思ってます。これのメリットとしてはリスクがないというところで、全部取ってしまった時に起こり得るこの芽が吹かないとか、枝がそのまま枯れてしまうっていうリスクをこの作業は回避できます。でなおかつ中に光を当てることができるっていうのがこの半分で切ってしまうメリットですね。これでもいいんですよ。これでもいいんです。これでもいいんです。これやんないとやるとやんないと全然違います。ただもっと効率いい方法ないかっていう話を今日はできたらなと思ってまして、この2目っていうのをうまく利用するんですね。私が教えられてやってる作業はですね、このうちの懐の方を取ります。で先端を残す。この作業のメリットっていうのが非常に多くあります。1個はさっきのハスカシと同じようにですね、中に光を当てることができます。ただ、2枚あるので1枚あるのでは光の入り方が全然変わってきます。正直言うと一番光を当てられるのは全葉刈りですね、中に。でもそれによって樹勢が落ちるんです木の。でまたその枝が枯れてしまうような恐れがあると、水が引っ張れなくて、で今度2目残してるとですね、その樹勢が下がったりとか枝が枯れるリスクは非常に少なくなります。けど中に入る量はやっぱりちょっと抑え気味になってしまう。そこのいいとこ取りが1枚残しっていうのがあります。残すのは先端の方ですね。でここは何でかっていうのをまた大事な要素なんですけども、さっきこの木、1ヶ月前ぐらいにやったって言ったんですけど、非常に元気じゃないですか。元気でそれには理由があって、ちょっとここ見ていただければと思うんですけど、肥料、僕この作業をやった後に肥料を乗っけました。普通葉刈りやった後って木の樹勢が一回下がるので、肥料外すんですよ。けどわざと僕は肥料を乗っけました。なんでかっていうのがこの先端を残したからなんですね。要は木っていうのは先端の方が強いんです、樹勢としては。
なので、元の方を開けて先端を残すことによって肥料をバンバン上げることができるし、水もバンバン上げることができる。そうすると今度2番目の吹きが早くなるんですよ。なのでこういうような目摘みとかハスカシっていうのをワンシーズンで何回かできるっていうのがこの片葉残しっていうのがあります。ハスカシして2葉残した状態で肥料をあげたら、はい、もう大丈夫なんじゃないですか。いいんですけど、今度中に入る光の量が内側から出にくくなっちゃう。そうです。この話は、中にしっかり光が当たることによって懐からも出るし、先端の方からも新しいのができるっていう2ついいことがあるんですね。実際にいろいろやってみるとですね、非常にその元からの受精もやっぱり大事なんですけども、ワンシーズンに何回かできたりとか自分の中の経験ができてきたので、これはいいなと思って今でもずっと続けてます。はい、これもやっぱ結構いろんな盆栽園によってやり方違ったりする。違います。で僕はこれは愛好家の方から教えてもらったやつなので、プロはもしかしたらおそらくクロスさんはこの半分にするだけをひたすらやってたと思います。なるほど。で僕はもう少し懐の面を残したいなっていうのがあったので、このやり方をこの間やったら、案の定こういうことになってきてるんですね。大体イワシでってこのハスカシとかあんまやらない方がいいよねって言われるんですよ。それは次が出にくいって言われてるんですけど、これだってもう1ヶ月でこうなんで、非常に実績ができてるなっていうそうですね、はい、っていうのが話したかった。よかった、まとまりました。もう終わったみたいになってるけど、でそれをこれをやっていくって感じですね。ちょっと時間的に全体できないんですけど、ワンブロックだけ全部やってちょっと比較ができるようにやっていきますので、そういう感じでやっていきますはい、はい、ワンポイントアドバイスですね。もう一個あるんですね。はい、全然ここは盆栽の、植物的な話ではなくてですね、どっちかというと盆栽の芸術的な話になってきますけども、さっきですね普通に、この葉っぱを切るときにこういう風に切りました、これでも全然やらないよりかやった方がいいです、ただもう少し盆栽なので美しくするためにはですね、ちょっとですね葉っぱを押さえて内側に折ります、折ったらこの斜めのラインで切ります。パチッと、そうするとパッと葉っぱらしい形に、見た目が良くなる。見た目が良くなります。これ絶対ではないんですけども、例えば、美術館とかそういうところで手入れする時もなるべくこういうような美観を損ねないような形でやってあげると美しく綺麗になりますので、もうお客様に見せる時とか全然変わってきますからね。こんな小刃なんだよねっていう風に見せることができますので、っていう感じでやっていくと全然最終的なフィニッシュの綺麗さが違いますので、ぜひやってみてはいいかなと思います。はい、じゃあやっていきます。この辺りお願いします。でも大変だ、結構時間かかりますね。そうですね。二目残して片葉残し。そうで、二目っていうのはあくまで基準でしかないので、例えばそこに枝がないんであればそこは別に2目に固執することはなくて、3目でも4目でもいいわけですよ、でもそれをどんどんやりすぎると今度は枝が長く太くなってしまうので、そこら辺はある程度の枝ができてるんだったら2目ぐらいに抑えてあげて、でもないもうちょっと欲しいっていうところに関しては3目4目残してあげれば全然いいと思いますので、ここはね状況に応じて考えて見てください。ということで見ていただければわかるかなと思うんですが、ここの部分をやってみました。すっきり。だいぶ上とサイドと、ここの部分をですね比べるとだいぶ印象が違うかなと思うんですが、先ほど言ったような形でですね、元の葉っぱを取って先端の葉っぱを残して大きいのは半分にカットしてっていうのを
ここの部分で施工してますと。実際ですね、中の方の懐の目っていうのをですね、全部やりすぎてしまうと、中の方の目って比較的まだ弱い柔らかい目が多いので、そっちが影響を受けて伸びてこないと意味ないので、その辺は若干残し気味にはしてます。なるほど。なので側は結構とことんやってあげて、中側は少し抑えめにやってあげてるっていうのがこの状態ですね。内側はそうですね、少し残し気味に、こういうの残し気味、ちょっと長くしてあげたりとかいう感じでやってます。なるほど。はい、全体ですね、この状態で残しておくのとこういう風にするのでは全くその枝の作り方っていう出方が変わってきますので、ちょっと細かい作業にはなるんですけども、やるとやらないので全然変わりますから、やっていただくと非常に良くなってくるかなと思います。やっぱ目的はあれですね、細かい枝を作ることそうですねってことですよね。はい、いかにこの臓器っていうのは細かい枝を作っていくかが勝負になってきますので、実際その春から夏にかけてっていうのはこの葉っぱが生い茂りますから、木がよく見えてしまうんですよね。でただ勝負って臓器は冬ですので、冬にこの1年の成果が出てきますので、そこを作り出していくために今ちょっと頑張っていただくっていうのが必要かなと思ってます。いつぐらいまでやっていいんですか？じゃあ紅葉をどう見るかとかそういう話があるんですけど、なるほど。紅葉を見たいんだったら若干葉っぱ残し気味の方が綺麗なんですけど、例えばそれが作品展に出すとかだったら早めに切り上げた方がいいですね。葉っぱを半分に切らない方がいいとかあるんですけど、正直そのお花物とか実物もそうなんですけど、第一はやっぱり枝を充実させていくっていうのが臓器のメインになってきますので、展示会じゃない時に関してはもうこういう形でどんどんやって、夏、8月ぐらいまではできるんじゃないかなと思いますので、大体ワンシーズンに3回ぐらいできたら理想ですかね。何回も言いますけど、このやり方って人によって全然違います。で2目1目3目その辺も考え方によって全然違いますし、葉っぱを残す残さないとかっていろいろあるんですけど、私としてはこのハイブリッドみたいな形が一番効果を実感してるっていう感じですかね。であとは冒頭にも申しました通り、水もバンバンあげて、肥料もどんどん上げることができますので、非常に多くですね枝を作ることができるかなと思います。ただデメリットもちょっと1個あれば、それは急に木は大きくなりますので、太くなったりとか印象がガラッと変わってしまう可能性はありますね。要は細かく、肥料も上げずにやっていった方が枝は細くはできるんですよ。なるほど。肥料をやるから太りやすくなっちゃう。太りやすくなるので、こまめに見てあげる必要はあるかなと。逆に肥料をあげてこの作業を忘れちゃうと、もう暴れまくっちゃうので、ちゃんと手を入れられるように心がけて、面倒を見てあげるといいかなと思いますね。この作業は基本的にはやっぱ臓器は同じですよね。そのやることはちょっと違うけど、そう葉っぱの出方が違ったりとか、カエルとかだったら2つ対に出てこの間が伸びたりとか、ちょっとまた考え方も変わってきますけど、ただやることとしては同じかなと思いますし、やっぱり前葉刈りっていうのは多少のリスクが伴ってきますので、そこに1枚を残してあげるっていうやり方の一つとして考えていただくと幅が広がるかなと思います。お知らせ。お知らせがございます。今年も東寺園フェスが帰ってきます。今年で第6回になりますけども、前の動画で何回か行ったことあるかもしれないですけど、ちょっと当然にもいろいろな転機がございまして、解体が、予定されております。建物の解体ね。ですので、おそらくこの建物でやる最後のフェスということで、さよなら東寺園。さよなら東寺園フェス。ザ・ファイナルとかね。ザ・ファイナル。ここでやる建物でやるっていうのが最後ですので、ぜひ最後の思い出としてやっていきたいんですけども、僕らとしては課題が今あります。それ何かと言いますと、このいっぱいある在庫をどうにかしないといけない。どうにか数を減らさないとってことですね。解体できないということで、最後の大売り出しセールを在庫一掃処分。在庫一掃セールを行いたいなというふうに思っております。日付はですね、仮でこの日程で
やっております。9月の連休のところですね。日曜から日月火曜か。うん。ぜひ、続報をお待ちいただければなと思っております。今考えてるのは、さよなら東順グッズ作ろうかなと思ってます。はい。何回も言いますけど、この建物でっていうことですけども。でもいいじゃない。ザ・ファイナル。ザ・ファイナル。ザ・ファイナル2があるかもしれないですね。そうね。早い段階であるかもしれない。もしかしたら。ということで、お待ちしております。はい。ということで、この動画がいいなと思ったら、チャンネル登録と高評価をよろしくお願いいたします。Please subscribe and thumbs up. Thank you. バイバイ。この後はオマーンの話です。ありがとうございました。オマーン行ってたんですよね。お土産ありがとうございました。カシミヤの何あれマフラー。ヒジャブっていうかなんていうんですかね、僕わかんないですけど、イスラムの方かぶるやつね。でもあれ男性もストールとして使えるんで。何していたんでしたっけ？前回の動画見ていただいてですね、心拍4本持ってったんですけど、その盆栽が非常に元気だったので、その盆栽の手入れをしに行きました。それと同時に3会場でですね、盆栽のパフォーマンスを行いました。一番大きいのはですね、オマーンの国立の博物館。ナショナルミュージアムですね。王宮の目の前にある正式な場といいますか。日本でいう上野の。そうですね。国立博物館みたいな感じですかね。で、そこのロビーでパフォーマンスさせていただいて、日本の芹沢大使とかお越しになったんですけど、一番は現地のその博物館の館長の目の前でパフォーマンスさせていただいたので、非常にありがたい機会になったかなと思ってます。50人以上集まって盆栽について、広めることができたので、非常に今後にとってはいい、企画になったかなと思ってます。あとは、ホテルだとかレストラン、その他2会場やったんですけど、そちらはそちらで雰囲気ちょっと変えてやってみたりとか、ビートを流しながらやってみたりとか、そういう感じでもやってみたので、今後の可能性として非常にでかかったなというふうには総括はしております。前回ナショナルデーって天皇誕生日に合わせた企画だったので、いろんなコンテンツの中の一部っていう形で僕はやらせていただいたんですけど、今回はもう僕がメインっていう感じの企画だったので、非常に質問も多くてですね、やっていて非常に楽しかったです。これだけです。雨降ってきたで、日本の盆栽を世界に広めよう的な活動なんですか？そうですね。どっちかというと、僕もイタリア行ったりとか、国軍の時とかも大体いらっしゃるのってヨーロッパ圏と、アメリカ圏と、であとはアジア圏でいうと、東南アジア圏の方が非常に多いんですけど、やっぱり中東に関して言うと、まず概念として盆栽が育たないっていうようなイメージの方が非常に多くて、でパフォーマンスをしてる時にもですね、このオマーンの地で育つのみたいな質問がすごく多かったんですよ。で実際に今僕がこうやってる中で、やり方さえしっかりできれば元気に育っているので、そこですね。やっぱりこの世界中の地で盆栽ってできるんだよっていうのをまず伝えたいのと、あとは将来的な話ですけど、現地の木を使って盆栽も作っていけたらなというふうに思いますので、そこから派生して、例えば日本に来た時にこういうやっぱり古いのがあって、日本人のこう精神がここに宿っていて、何年も人が続いてきてからこういう文化があるんだなっていう方につなげていければいいかなというふうに思ってますので、まずは知ってもらうっていうのを、今後は頑張ってやっていきたいなというふうに思ってますので、こういう機会はどんどん増やしていきたい。でまたそういう感度の人が集まりやすい地域が中東になるので、そこは非常に僕は今後もやっていきたいなというふうに思ってます。でただオマーンに関して言うと、例えばドバイとかサウジとかカタール、バーレーンとかその辺に比べると、非常になんていうんですかね、とても日本人に似てるような感覚の人が多くてですね、国民性ですね。優しい人も多くてですね、なので非常にそこは僕としてはやりやすい部分かなと思っております。で今後ちょっと今イランとイスラエルの問題で、他の
中東諸国が少し、危ないっていうふうに言われている中で、オマーンに関しては中立国なので、非常に安全ということがあって、僕としてもあんまりストレスなくできている感じですね。今後多分オマーンはどんどん発展してくるんじゃないかなと思います。ちょっと雨がやばいですね。ちょっと一回避難。今後どっか他の国行かないんですか？他の国はですね、正直言うといろんなとこ行ってみたいっていうのはありますけど、やっぱり行くには資金と、時間と必要になってきますので、バーって手広くやるっていうよりかは、まず一回一つの国だとか一つの地域に対して、実績を作っていくっていう方が、いいかなとは思ってます。ただ、オマーンに関して言うと近隣諸国が非常に近いですので、例えばドバイとかだったら車で 3,4 時間で行ける距離ですので、そういうところに行って、パフォーマンスしてみるとか、そういう可能性はあるかなと思う。イタリア行ったからその周辺の国に行くとか、そういうなんでしょう、やれる範囲からやっていくっていうのが、例えば、僕もアメリカ行ってみたいんですけど、招待があればまた別かもしれないですけど、なかなか今自己資金をかけてっていうよりかは、自己資金をかけるんであれば中東にコミットしていった方がいいかなと思ってます。あとトロフィーとか呼ばれたいね。もうただね、またレジェンドもいますから、レジェンド、新人枠として新人枠としてね、そういうようなお話はいくらでもお待ちしておりますので私もね、込みでご依頼ください。僕個人で行っちゃうとなかなか動画も撮れないので、宣伝しますので、Q さんと2人でご招待いただければと思います。じゃあ終わり。